閑静な住宅地のお昼下がりに大変申し訳ございません。私、後藤啓商会の、代表を務めております、丸田隆明と申します。本日はこの閑静な住宅地、小森淵地区の皆様方にご挨拶にお伺いしたわけでございます。もうすでに、報道等で、知れ渡っていることと存じますが、来たる1月31日、後藤市議会議員選挙の告示日を行いますということで、後藤市選挙管理委員会が発表したわけでございますが、明日は早速、午後2時より市役所において、立候補予定者の説明会が開かれるようになっております。まあ、私もその、この立候補者予定者の一人として、明日行ってくるわけでございますが、1ヶ月半ほど前だったでしょうか、皆様方のお住まいになっているご自宅の方に、または、借家の方に1軒ずつ、後藤啓商会丸田隆明後援会のビラをお届けさせていただいたわけでございます。本来であれば皆様方のご自宅に私自らが顔を出して説明するのが筋ではございますが、何分私は候補者となろうとする者の立場として、公職選挙法、これに抵触する行為をすると罰せられますので、私はあえて、皆様方のご自宅に1枚ずつ投函する作業を選択したわけでございます。9月17日から、2ヶ月と10日間鳴島をはじめ、蒲島、佐賀の島、久賀島、そしてこの福江島一帯を、私自らの足で、お届けしたわけでございます。まあ配ってる最中は本当にきつい日もありました。しかし蓋を開けて2ヶ月と10日経過しますといいこともあるんですね。80キロ手前まで、私はあの栄養豊富でブクブクとなりそうだった9月の16日でございました。まあ、それからは日々体重計に乗ることを避けまして、投函が終わりました。いつだったでしょうかね、11月の末乗った時になんと79.4キロあった体重が 72.4キロまでなんと減ってたじゃないですか。だから苦しいことをもう乗り切れば嬉しいこともやってくるんだということを身をもって、知れてる私、後藤啓商会の代表の丸田隆明と申します。皆様方のご自宅にお届けさせていただきましたこの後藤啓商会丸田隆明後援会のビラはまさしく、来年1月31日に告示されます後藤市議会議員選挙のこの候補者となろうとする者の立場で、私自らの考え行動、そしてこの前回の落選からやってきたこの4年間の実績を、議員ではありませんが市民の立場でなぜか実績を作ってしまったこの丸田隆明後援会のビラを皆様に読んでいただきたくお配りしたわけでございます。もうすでに1ヶ月半が経過しておりますので、読まずにゴミ箱の中へ投函捨てられたご家庭もあるでしょう。しかしながら私はそれを見込んでまた第2弾を投函させていただきますので、近日ご自宅のポストをじっくりときちんと、探していただきたいと思うのであります。まあ、実際この丸田隆明が何をやってきたかというところが、味噌なんですが、皆様方も新聞テレビ等々でニュース等々でまあ耳にはしたことがあるかと思いますが、玉の浦町農業用施設を野口一太郎さんという市長さんが市民の共有財産を勝手に職権乱用、10円で売り払っていたという事実を私は突き止めまして、これを住民監査請求し、そして市長が
支払い勧告に応じないということに腹を立てた丸田孝明は、なんと今度は場所を長崎地方裁判所に変えて、ただいま行政裁判を続けているところであります。まあ、原告訴えた方は私、市民の丸田孝明でございますが、これを受けて立つ後藤市長野口一太郎は、長崎市の法律事務所からプロの弁護士の先生方を3名雇い入れ、そして市民の丸田孝明、弁護士資格もないこの市民の丸田孝明、3人のプロの先生を用意したというところなんですが、ここで問題があるんです。私の公約の一つに税金の無駄遣いを許さない、させないということを書いております。チラシには、私は選挙において市民の税金が約1陣営に対して100万円使えるわけでございますが、このお金を私は使って皆様方に選んでもらうという、これはもう国で決まっていることなんで何とも言えないんですが、ちょっと私は矛盾してるんじゃないかと。皆様方にきちんと私を選んでいただくためには、やはり自らの財産で資材を投じて、やはり訴えて選んでいただくべきではないかという勝手な思いから、私はなんと選挙ではこの100万円を使わないんですね。私が結果として大金持ちかといえば、それは無に等しい。持ってるのは本当財布の中の小銭と自宅の一軒、そして親から譲り受けるであろう、元々の実家、これだけの財産しか持っていない私がなぜここまでやるか、それは日々の貯蓄なんですね。しかし日々の貯蓄をやらないのが野口市政なんであります。先ほどの話に戻ります。弁護士のプロの先生方を3名用立てたと言っておりますが、なんともうすでに裁判を始める前には着手金というのが必要であって、44万円が出されております。野口一太郎が後藤氏に167万9990円を支払わないということに対して、私は支払ってくださいという裁判なんです。それに野口一太郎、市民の税金から44万を都合をつけたんですね。自分で自分の支払いを、いや支払いたくないということを認めてもらうために、着手金を市民の税金一般財源から出してる。おそらく野口一太郎さんはいい人だという思ってらっしゃる方が1万4千数百人いたんです、8月の選挙で。しかし私はこの8年間この野口市政とずっと戦ってきましたが、野口市長さんは私の面会を一度も受け入れてくれたこともない。ご自宅にお伺いして私の講演会だよりを届けた折にも、ジェスチャー付きで家から出ていけという卑劣極まれない、これが後藤氏の首長かトップなのかと、誰のために市長をやっているのかと思い続ける8年間であったんです。まあ、こういった形で、現在野口市長さんとは長崎地方裁判所の法廷で戦っているわけでございますが、私は市議会議員として本来であれば市政運営に対して野口一太郎さんと戦いたかった。しかし順序が逆になってしまい、裁判所で戦うことが先に来ちゃいましたが、この裁判も、今月の15日第2回口頭弁論へ私は赴いてきました。赴いて主張してきました。本来であれば、来年の1月の半ば前後に、第3回目の口頭弁論が開かれる予定でしたが、裁判官そして、弁護側の、被告側の弁護人に3名の方にお願いしてきました。私は1月31日は公職選挙法の後藤市議会議員選挙に候補者となろうとする者の立場としてずっと行動してきたと。しかるに来年の1月はそれどこじゃないと、選挙に集中させてくれないかと。第3回の口頭弁論は投開票が終わった2月7日から1週間後以降にやってくれということでお願いをしたところ、
よかったです、第3回の口頭弁論は3月の2日というふうになんと実に3ヶ月間もお時間をいただいたわけでございまして、まあ呆れていたのは弁護団でございました。それはそうでしょう。丸太は原告として市民として今野口市長と戦っているが、ひょっとすると、いやひょっとしたら後藤市議会議員として議場でも野口一太郎市長と戦うんではなかろうかという心配事が今度は増えたんですね、弁護団にとっては。だから人を甘く見ちゃいけないんです。民事裁判は弁護士の資格を持たずとも代理人弁護士を立てずとも本人訴訟ができるのが唯一民事訴訟なんです。私も約7000円前後のジェットホイール代で、いい勉強ができるものとして自ら訴えたわけでございまして、裁判が勝とうが負けようが私自身に対しては何の利得もないし損害もないものですから、いい勉強ができるとして、市長さんを後藤氏に167万9990円を支払うべきなんだという訴訟を訴えているわけでございます。もうこのように裏では何をやってるかわからない市長さんでございます。市民の多くの皆さんは口々に言っております。市民よりも移住者が大事なのかと。まさしくそうなんです。そこで一番疑惑が溜まっているのが国境離島新法にかかる雇用機会拡充補助事業、これを徹底的に調べ上げないと。これは次元立法としてあと5、6年残っております。今の状態が続きますと必ず後藤は移住の島になってしまい、今日まで守ってきた育ってきたこの後藤市民が蚊帳の外に葬り出される、そういった危機感を私は抱いているわけでございます。ですので市議会に皆さんが市議会に興味を持ってくれ、そして野口市政の市政運営に興味を持ってくれと今私がこの場でお願いしても、それは絶対に無理なんです。ですので一つだけ無理でないことがあります。市政そして市議会に興味は抱かないでいいです。しかしこの丸田隆明に興味を抱いてもらいたい。丸田隆明に興味を抱いていただければ、私は勝手にいろんな問題点を探し出してこの8年間ずっと追求してきたように、私は徹底してこの腐れ切った後藤市政を徹底的に再生させたいという思いでずっとこの方戦ってきているわけでございます。本来であれば現職の議員さんたちが当選してからずっとこのように街角に立って自分の市政報告会等を皆様方にお伝えすればいいのですが、何分、20名の市議会議員さんの中から誰一人もしない。だから落選した丸田隆明だけが目立ってしまうんですね。この件に関しましては、今現在は17名の現職の議員さんの数でございますが、17名の、議員の皆様方に私は感謝を申し上げたいと思います。ですので、来年1月の31日の前日告示前まで、これまで同様静かにしていただきたいなということを、知り合いの市議会議員さんがいらっしゃいましたら、丸太が街頭演説であなた方のことをこう言ってたよということで、代わりに私が言ってたお礼を伝えとってください。どうかずっと静かでいてください。あなた方のおかげで私は一人目立つことができておりますというふうに丸太が言っていたとお伝え願いたいと思います。まあ1ヶ月半ちょっとかかっておりますので、また近々皆様方のご自宅に同じチラシではございますが第2弾を投函させていただきますので、自宅のポストに入っていた場合はゆっくりと目を通していただきたいということをお願い申し上げまして、本日の街頭演説活動を終了したいと思います。ご自宅の中からお耳を傾けてくださいましたおじいちゃんおばあちゃん、本当に心から感謝申し上げます。私は後藤継承会の代表の
丸田隆明と申します。ご清聴のほど大変ありがとうございました。